の名説において速やかに無常の任に仏心を成就することへ説明しようが、もとよりおのずかな略滅の相なり、仏師の行事をあり、大世に差別することへ瞬時生じ、生ないもない仏。左側が流れてることめんどくさいんだ。Hmm.